はい、ちょっと昨日もくままに、叩いてみましたけど、久しぶりの更新でございます。皆様お元気で、したでしょうか。いつもご視聴ありがとうございます。山上幹雄です。今日はですね、普段のレッスンの延長で、まあ、よくチェンジアップっていうのをやらせる時があるんですけども、チェンジアップっていうのはよく、まあ、一般的によく知られた基礎練習の一種ですね。まあ、アクセント移動だったりとか、それぞれシングルとかダブルの練習とかね、いろんな基礎練習がありますけど、その中でも、どっちかって言ったらリズムの中のこうテンポキープかな、まあ、タイムキープっていうふうに言われてもね、いるかもしれないんですけど、いわゆるこうテンポ、実際の速さですね、そういったのを維持しながらメトロームに合わせて、中に入っているレンプを変えていく。でこういうのが一般的なチェンジアップのイメージなんじゃないかなと思うんですよ。つまり中の音符の種類を変えても、拍の長さが変わらない、つまり、機械的なテンポを維持するっていうのがね、世間的な認識なんじゃないかなと思うんですね。それをまあ全否定するわけじゃないんですけど、ここではもうちょっと、賢いやり方というか、基本的な流れをずっと全部共有させて、実際には音符っていうのが変えてないですよっていうのをちょっとやってみたいと思うんですね。言ってみるならば、自分が管理しているなんかその冷蔵庫みたいなものの中に、冷蔵庫はこの場合はリズムですね、その中にいろんな野菜だとか、もしくはこうデザートだとか昨日の夕食の残りとかいろんなものを入れてると思うんですよ。でそっからだったらパッと出せますよね。それと比べてその都度そこにあるものではないものを外から買ってくるとか、それ、作るとかってなると時間かかりますし、そこでなんかなさっとは出せませんよね。それと似てますが、リズムの中でもともと流れとして感じているものとかは、出しやすいんですけど、なかったものに、まあ、別の種類をつなぎ合わせてやってるみたいな感覚ですかね。そっちのイメージになってしまうとチェンジアップがまあ難しいですし、延々と終わりが来ない練習になっちゃいます。人間は機械ではないので、そもそも機械になれるわけじゃないんですよね。ですから、そこでメトローム使っちゃダメというわけじゃないんですけど、自分の体の中でタイム感というか流れを感じるにはやっぱり3連符とか8分符とか16分符、こういうのは別々で分けずに、単にこう重なっているね、ものだと考えてください。まあ、ケーキに例えてもいいですよね。デコレーションケーキやったら、スポンジケーキの部分があるし、生クリームの部分があって、イチゴの部分があってみたいな。それぞれが一体化してまとまってると、そこから個別に食べることはできるんですけど、でももともとまとまってたものとして捉えていると、形になってますよね。ここでは、いくつかの、ね、例を出してみたいと思いますけど、例えば3連符をやるときに8分符をここで演奏してみましょう。足が3連符の形っていうのは割と、難しいので、ここでは8分符から始めてみたいと思います。まずは、ライレフライレフっていう形。これでバスドラムの部分が4分符の、オンビート。つまり、1、2、3。の部分を演奏していて、左足のハイハットがオフビート、まあ、N という N、B、N、4、N、 こちらを演奏してるっていう、手でやってみたいと思います。なりますよね。まあこれもうちょっと早めにやってみたいと思います。ダブルストロークの手順だったり、シングルパレードの手順だったりをやってみてもいいんじゃないかなと思いますね。結構難しいんですけど、
そこをね、どこで組み合わさってて、ここで 手の順番が足のここと一緒みたいな、そういう固い認識じゃないように持っていくことで、足とうまくどこで合ってるかを後付け的に耳が聞いてって判断していく。こういう習慣がね、ついていくんじゃないかなと思います。先に、用意したものを演奏してるんではなくて、結果を通して、今自分がやったことを、管理していくっていうふうに、持っていきたいわけですね。先予測を極力減らしたいわけです。ではここではこの次は左足がさらにこうより8分音符演奏してるっていうのが分かりやすいように、全部の8分音符演奏してみたいと思います。こんな形で自由にねやってみるといいと思います。で今のが8分音符と、3連符だったんですけど、ここはもともと左足が8分音符演奏してますから、8分音符とか16分音符に移行するのは非常に簡単なんですね。16分音符も結局右手とかが主導で、ライデフライデフで16分音符打っていくと、この右手の部分が左足が演奏している8分音符と一緒のタイミングになりますよね。そういう形で体の中でつじつまを合わせることが、容易になりますね。はい、やってみましょう。1、2、3、4。ダブルストロークでも同様ですね。ダブルストローク。1、2、3、4。はい、こんな形ですね。まあもちろんシングルストロークよりもね、難しくなるとは思うんですけど、実際にね、演奏とかでもこういう手の動かし方やりますから、さっと自分の思った通りにフィジカル的に体が動くように持っていくのに、非常にこういった練習も意義があると思います。16分音符の部分はパライドル使ってもいいし、3連符にもね、さっきやってましたけど、3連符でやっても、いいわけです。はい、今度は左足を3連符、ハイハットですね、3連符でやってみたいと思いますけども、それに対して最初はもちろん3連符をやりますけど、そしたら結構普通に合いますよね。それプラス今度はやっぱり8分音符2を乗っけていくわけですね。それでいわゆるポリリズムができますけど、そこでも十分認識はしづらいんですけど、オールインワンで一体化したことを自分が認識するっていうことがまず大事ですし、身体的に体がうまくまとまっていると、ちゃんと4とかそういったことにも移行しやすくなります。普段から言ってるように体の前側とかの意識だとこう太ももの前の大腿四頭筋が働いちゃって、先予測の世界が始まっちゃいますけど、先に行って後で管理していくっていう感覚っていうのはハムストリングスと関係ありますから、先の方の意識は抜いて脱力ですけど、後ろでクッとまとめる、こういう体のまとめる感覚を、養う、もしくは探っていくのに今からやることはとても、難しいんですけど、やりがいがあると思います。
聴ありがとうございました。この動画が役に立った、気に入ったなと感じられた方はぜひ高評価ボタンとチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。このチャンネルでは、様々なドラムの上達に役に立つ情報、それもかなり変わった、知識からの考察を加えた情報を発信しておりますので、よろしかったら他の動画も、見てください。それではまたお会いしましょう。山部みきおでした。